私たちは秋田のスポーツを応援しています。頑張れ秋田。雪寄せはスポーツだを合言葉に行われたスポーツ雪寄せ世界大会2023 in 大山、県内外から16チーム80人が参戦。90分でどれだけ多く雪を寄せられるかを競うこの大会で初優勝を果たした新潟県から参加、郷鉄筋工業にお話を聞きました。まずは皆さん、世界チャンピオンおめでとうございます。ありがとうございます。前回4年前にこの時は3位で3位です。もう念願の金のスコップを取っちゃいました。手にされてますけど今どうですか、お気持ち的に。最高の気持ちです。最高、最高の気持ちです。これ相当やっぱ早かったんですけど、はい、なんかこうコツとかってありますか。楽しくやるだけですかね。お、はい、確かに皆さん笑顔、一番賑やかだったんじゃないですか、うん、間違いないですね。はい、はい、4年ぶり7回目の開催となったスポーツ雪寄せはスコップ2本、スノーダンプ1台のみを使用し、知力、体力をフルに使わなければ勝てない競技。どこら辺からはきついなっていう感覚は。もう5メーターぐらいか。結構手前ですね。もう、もう、うまく皆さんこうブロックを作って、はい、役割分担をしてやってましたけども、はい、あれはでも地元の方はなんでサクサク彫りっていうんですけど、はい、これで形にして、あの屋根の雪を下ろすんですけど、はい、向こうでやってることをこっちでやったっていうだけなんで。あ、新潟からこう秋田に来てみて、はい、雪の量、雪の質は全然どうですか、違いますか。この雨降ったから向こうの雪ってこういう湿っぽい雪なんですよ。あ、はい、まあ、雨降ってよかったのかな、自分たちにすると。ちょっとアドバンテージが、はい、こうやって雪寄せを楽しくするっていうこの大会ってどうですか。ね、本当は向こうでもやってくれればいいんですけどね、向こうでやったとしても、まあ、自分たちは世界一取ると思いますけど。間違いないですね。間違いないです、はい、けどもちろん2024年開催した暁にはディフェンディングチャンピオンとして、ズバリもう来年の目標は優勝ですね。2連覇したいですね、来たらね。はい、なんでこう来年で、ね、追われる側で皆さんが活躍されてる方を見たいなっていう感じがしますけれども、はい、ではチャンピオン、皆さんにとってスポーツの力とは。体作りです。シンプルベストって感じですね、はい、また来年お待ちしてます。ありがとうございました。ありがとうございました。スポーツの力。